ガチゴー前塾よっよっ、はい、今日もよろしくお願いします。今日は25度、はい、AQI が52か。はい、どうそっちは。僕のは19度で AQI は25ですね。はい、いつもいいね、かなりいい感じだよね。そうですね。天気はどうなので。天気がちょっと最近曇りが増えてきましたね。ああそうか。はい、そこが違うかもしれんな。一応こっちはあの今週間天気予報見てるけど全部快晴だから。気持ちいいですね。そこはちょっと違うかもしれない。 その分寒いからね、そっちもね。はい、うん、あでも AQI がいいからそれもいいよな。暑くなってくると AQI が高くなってきちゃうんだよな、どうしてもな。はい、うん、はい、じゃあ今日は何でいきましょう。今日はですね、塾長も含めてなんですけれども、お金持ちの方でですね、あえてあの国際線などでこうエコノミークラスにですね、うん、乗られる方が結構多いのかなというのをですね、ここ数年ちょっと気づいたことだったんですけれども、うん、Facebook のザッカーバーグさんとかもなんかエコノミークラスがお好きというお話があったんですけど、うん、それがちょっとなぜなのかっていうのがですね、ちょっと分からなかったので、もしよろしければ、うん、塾長もなぜ乗られてるのかなっていうのをちょっと伺えればなと思ってたんですけれども。塾長もエコノミークラス好きだよ。はい。意外だなと思ってる方も多いと思うんですけど、うんうん、まあ、あとアメリカの場合でエコノミークラスが好きだっていうのは、まあ、一つ大きな理由があると思うんだけど、はいはい、まあ、僕の場合だったら特にそうなんだけど、例えば、はい、あのユナイテッドエアラインだったらユナイテッドの 1K とかってダイヤモンドの上みたいなのがあるんだけど、まあ、1K で乗ると、はい、アメリカの場合は国際線以外っていうのは食事出ないんだよね、はい、基本的にエコノミーっていうのは。あ、そうなんですね。はい、そう国内線いくら5時間6時間乗るとしても、ハワイ行きとか、はい、ニューヨークロサンゼルスで5、6時間乗るとしても、はい、エコノミーっていうのは食事基本出ないんだよね。あ、そうなんですね。はい、うん、そうするとでも 1K とかの人だけ食事出るのよ。はい、うん、そうすると分かるでしょ、はい、みんな食べてないのに 1K のところにだけドーンと食事置かれるわけじゃん。はい、ってやったりでしょ。はい。そうですね、食事とは言わないんだけど、はい、軽食みたいなのとかこう無料でもらえるわけ、はい、うん、頼めばなんだけど、そうすると、ね、おめえなんかもらってんなみたいな。それまあ一個あることはあるんだけど、あとまあもう一つは、僕が乗る理由、大きな理由は多分、うん、彼らも同じかもしれないね、まあ、そんな、はい、そこまで僕もお金ないからあれだけど、おそらく同じだと思うんだけど、乗った時の達成感、はい、それで乗るね、僕だったらね。達成感ですか。はい、そうね、それはだから、いやエコノミークラスで僕我慢できたという。あ、そういうところですか。その達成感、そういうところですね。その達成感、ね、いやだからもうずっと自分を一回、多分それ一回やると半年は自分を褒めるね。はいはい、ああ、なるほど。そう、うん、3ヶ月は褒めれると思う。そうそうそう、自分を褒める一つのネタだよね。はい、あ、そういうきっかけを作ってるんですか。俺乗れたなって、エコノミー乗れた、6時間も乗ったよ、俺すげえみたいな、贅沢しなくても生きていけるじゃんみたいな。あ、ここがポイント、贅沢しなくても生きていけるじゃん。はいはいはい、うん、そういうところだよね。はい、だから、うんうん、ある程度になるとそういう領域になってくるよね。はい、うん、だからビジネスクラスとか、ファーストクラスなんかは会社の経費で降りるから、はい、乗っちゃった方が絶対経費なんですからね、はい、無料だからね、無料でもらえるんだからいいんだけど、わざわざエコノミーにする、はい、でわざわざエコノミーにして乗った後の達成感、やったと。でしかもそのやった後に、俺は贅沢せずに、一切贅沢せずに、はい、こうやって生きていける人間なんだと、はい、ね、そういう一人前だみたいな、はい、うん、そういう感じかな。あ、なるほど。他の人たちは乗りたい乗りたい乗りたいって思ってるんじゃない、はい、で何とかして乗ろうとするじゃない、はい、で僕たちの場合は何とかして乗らないようにするみたいな、ビジネスクラスでカスタマー乗る前に、はい、テイクする前に、はい、あ、すごい葛藤するのよ、はい、どうしよう今回やれるかなみたいな。いや、乗れるかな乗れないかなみたいな、はい、多分途中でイライラして疲れちゃうんだよなとかって、どうしよう途中で仕事入っちゃって、はい、コンピューター開けて仕事しなきゃいけない時にエコノミーきついんだよな、隣の人ぎゅうぎゅうだしなとか、そうですね、いや隣にデブ座ってきたらどうしようかなとかっていう、ま、そういうことずっと考えるわけ。なるほど、うん、で座ろうと思っても変な席に座らせられたらどうしようかなとか、はい、もうやっぱ常にそういうこと考えますよね。はい、で、まあ、一応乗るんだけど、はい、でまあ、一つはその優先搭乗とか、はい、まあ、そういうのもないんだけど、まあ、上級会員だからあるとして、はい、まあ、そういうのやって、まあ、荷物とか、まあ、アメリカ飛行
行機の問題は荷物を入れる場所がないんだよね、まず。あ、上に上部下ですか。うん、いやあるんだけど、はい、あの入れられないのよ。はい、うん、なんでかっていうと荷物1個でも預けると有料だから。あ、なるほど、はい。日本の場合だったら1個か2個は無料じゃない。そうですね、はい、こっちはもう全部有料だから、はい、そうするともうみんなパンパンにして持ってくるわけですよ、荷物。なるほど、そういうことですね。そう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 、はい、それであの全部使われちゃうから最終的に入んないんですよ。、はい、パッケージが、はい、うん、でそうなってくるとやっぱりそこのところをなんとかうまくやるために優先搭乗でなるべく早めに入って、はいはい、それでまあ荷物だけ入れちゃうと、ね、はい、そういう感じになるわけだけど、もうあとは祈るしかないよね、座って。座って祈るっていうのは、座って隣にデブ長が来ないようにとか、あとそれから問題は隣にさ、変なあの特にタトゥーだらけのすげえ変なやつが来ること。そうです、あのヘッドホンして、それであのすげえ音がシャカシャカ漏れててさ、それでもだってそういうのが来ちゃったらそれ6時間そのままだよ。はい、シャカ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 言ってタトゥー見せられて、はい、俺どうだみたいな。それでトイレ行くってなってもそいつに話しかけなきゃいけないわけよ。エクスキューズミーって。そうですよね。そうすると睨まれるわけじゃん。はい、ね、うん、で寝てたらもう大変なことじゃん。、うん、だそれを覚悟しなきゃいけないからポチするとき本当考えるわけ。はい、あ、そうですよね、うん、そうそう、でも考えて考えて考えて一応ポチるわけなんだけど、はい、でその感覚でやりきるわけだよね、その後で、はい、まあ降りた時の爽快感ってのはないね。なるほど、俺はやったと。はい、よく富士山に登頂したような。あ、なるほど、そういう感じなんですね。そうそう、そういうイメージなんだよ、降りた時に、はい、だから 2,3 ヶ月は自分を褒めてるね、はい、それやると、うん、はい、特に 5,6 時間、はい、特に日本アメリカ戦でまあ12時間とかだったら、はい、それはやらないさすがに、はい、あ、うん、いや、やろうと思えばやれるんだけど、はい、多分あまりのダメージに精神的なものとか、はい、肉体的なダメージ多分1ヶ月あのダメだね。なるほど、はい、褒めてあげれるけど、はい、なんか富士山じゃなくてエベレスト山に乗ったような、そんな感じよ。だから凍傷であの片足が固まっちゃって、あの氷で、なるほど、それで片足がもう 2,3 ヶ月動かないみたいな、そういう状態なんですか、はい、アメリカ戦とか12時間とかエコノミーに乗ると、そう、そういう状態になっちゃうから、はい、うん、だからそれ考えるとやっぱ6時間までじゃない、せいぜいできんの、はい、うん、はい、でハワイ行きとか、はい、シンガポール行きとか、はい、日本だとね、日本だとシンガポール行きとか、はい、そんな感じじゃない、はい、うん、それでやっぱ褒めるっていう感じ。アメリカの国内線だったらだからエコノミーで全部行けちゃうんじゃないの、はい、うん、まあ、その中でいて、まあ、CA さんとかもやっぱ冷たいしね、エコノミーだとね、一応笑ってるけど、はい、うん、まあ、飲み物もさ、はい、なんていうの、じゃあ何ね、さあカシャッと言われて飲ませられるじゃない、はい、ビジネスとかファーストクラスとセットもんじゃん、ちゃんと、そうですね、ちゃんとしたセットで来るけど、エコノミーだとじゃない、はい、そうするとさ、やっぱちょっとねと思うんだけど、はい、やっぱ終わった後爽快で。なるほど、それが一番理由かな。はい、塾長の中で、やっぱりこう自分のマインドをやっぱり飛行機を使って整えられてるっていうイメージなんですかね。うん、まあ、だからその自分の生活レベルを下げるってことね。はい、はい、うん、それは重要なことだよね。はい、それをやらないとやっぱ幸せには近づけないから。はい、はい、あ、だからあの、うんうん、お金持ちの人たちも幸せって考えたらやっぱそういうの必要なんだよね、実は。ああ、なるほど、うん、幸せのためにやってるんですね。そうだね、幸せになるためだ、はいはい、お金持ちの人たちっていうのはお金ありすぎるから、はいはい、幸せになれることができないんだよね、そういうあの一瞬ってないのよ。なるほど、だって、うん、だってお金持ちなんだからさ、そうですね、うん、常に幸せな状態マックスでいるわけだから、はい、そうすると幸せを感じることはないんだよね、そういう人たち。ああ、なるほど、うん、でお金持ちでやればお金持ちであるほど幸せにはなれない、そういうことで、はい、そうするとやっぱ不幸せなことをわざとやらなきゃいけない、はい、うん、それで達成するしかないんだよ。うん、達成した時に幸せを感じるという、はい、そういう世間一般の人とは逆のことになっちゃうんだよ、はい、それはまあそういうこと言うとさ、なんだお前金持ちだからそんなこと言うのかって言われちゃうから、みんな本当のこと言わないけど、はい、まあそれが事実かな。うーん、なるほど、うん、分かりました。だからまあそうだな、最近だとビジネスクラス乗るとやっちまった感があるよね。またやっちゃったみたいな。はい、あ、うん、そういう、うん、俺はやっぱりこういうね、ベッドがフラットなとこじゃないと寝れないんだみたいな。ああ、なるほど、はい、うん。ダメ人間、ダメダメダメってずっと言ってるよ。そしたら幸せじゃないじゃん。
そうですね、はい、そしたらあの中間のプレミアムエコノミーっていうよね、はい、あれ乗っていくと俺はプレミアムエコノミーでやったぞと。あ、そうです、ね、とりあえず、うん、そういう段階はある、うん、なるほど。だからみんなキャンプとかいうのもそれが行くのもそういう理由があるよね。あ、うん、岩の上とか寝袋で俺は寝れたみたいな、はい、うん、そういう達成感だよね、やっぱね。自然にあるっていうのもいい、中に行くっていうのもいいんだけど、はい、金持ちが行くのはそういう理由があるよね。ああ、なるほど、そういうことなんですね、うんうん、あ、それが塾長の本音かな。わかりました。なかなか他では聞けないお話は本当にありがとうございます。はい、ガチコワイ塾。